予報より早く降ってきた。いいね。なんか泣きしそうだな。雨だ。冷たい。今日は自販機でお肉を調達します。なんかこれがね、何出てくるかわかんないやつだから、これをやってみる。どんなのが出るんだろうか。ちょっと待ってて。出てきた。牛ホルモンネギ塩味。牛ホルモンネギ塩700円の買って700円で出てきたからトントンです。じゃあここでも取るよ。来るやん。出てきた。すごい緑がいっぱい。なんかもう生き返ってる。苔がすごいいいね。ちょっと雨降ってきたんで急ぐ。予報より早く降ってきた。でも今回は雨降るって知ってたから、砂利のところをね探して。砂利なの。ほら、これでなんか撤収とかちょっといい感じかなと思って。おー、雨。ちょっと木の下で探そうかな。ここならちょっと雨が来ないからいいかも。おお、川がある。すごい、結構勢いが。このさ、小川でもさ、マイナスイオンをこんなに感じるってことは、もう滝なんて言ったらもうやばいね。ワンポールテントデビューすることにしたの。なのにちょっと雨で緊張してるんだけど、新しいの絶対汚すし。でも今日デビューするって決めてたから。ひょっ。高台からの景色です。眺めがいいです。近いね。みんながよくやってるやつ。なんで倒れるんだっけ。ちょっと待って。なんで。あれか、犯人は。もうちょっと泣きそうなんだけど。だってさ、硬いんだもん。見て、これ水めっちゃ弾いてる。すごくない？パパすごい。濃くなった。いいかも。すごい、もうなんか家建てた気持ち。もう雨に濡れて髪の毛やばい。中に吊り下げるやつなんだよな。
外のフライシートと固定するやつに届きませんフライシートと調節できるようになってる神。じゃあ吊り下げるね。おおできたやばい。おおわあ、ワンボールテントすごいな。こんな感じなんだ。ちょっと太かったかな。なんか雨の日のさ、キャンプでこうやってさやるのちょっと良くない？普段こういうタイプじゃなさすぎて喫茶店にねライターが置いてあって、私こういうの見たことなかったからすごい新鮮でかわいい。初めて見ました。めっちゃレアと思ってもらった。木薄っ全然つかないよ。もうこうやってみるね。つかない。謎が解けない。なんでつかなかったんだと思う？匂いがギュッてなったらさ、火がバッてなった。そんな難しい。あ、ついたついた。あ、やばいやばい。あ、いけるか。どうしてついたのかわからないでもついた。今指で消しちゃった。もうあと2本しかない。ほっ、ついたー。あ、消えたラストせーの、ついた。落ち着いて。私熱い。終わっちゃった。何本入ってたかな。10本ぐらいあったかな。これパイライト、これでつける。ついた。いくよ。ちょっと透けてるからね、心配。お、ついた。うわ、めっちゃしけってるんだよな。大丈夫か。絶対消えるもん、こんな。ライターでつけよう。ライターでつかなかったらもうつかない。順調やっぱターボライター最高だな。おお、一安心。おお、急についた。なんかあったかかったりさ、寒かったりさ、やっぱ山は難しいね。長袖持ってきてよかった。完全楽しむモードだから。お湯沸いたかな。沸いてる。
コーヒーにしよう。これまた入れるの忘れちゃった。これを入れて、この雨の中さ、テントさできてちょっとホッとしてる。何が映ってるんだろう。雨がちょっと入る。なんて言うんだろう。招く福餅。いただきます。正体の正に小福餅、中何か入ってんのかな。お土産にあるやつかな。なんて言うんだっけ、赤福みたいな感じかな。お土産にあるやつだ。お餅入ってる。元がお餅で、元があんこで、中がお餅。おいしい。すごい苦いのと甘いの。なんかちょっと似てない？あんこと梅干し。これ珍しくて、今時だよ、塩だけでつけましたっていうやつが売ってて、しょっぱいよって言ってた。なんであんこと甘いのとしょっぱいのちょっと交互に。いい香り。おお、よだれ出てきた。じゃあ一口で。今こんなにあるんだった。酸っぱい。今まで食べた梅干しで一番酸っぱい。美味しい。めっちゃ美味しいよ。これが手作りか。ご飯をね、今日ね炊く予定だったんだけど諦めることにした。こんな持ってきたのにクッカーまで。ご飯も持ってきたけど玄米。これはまた今度。来る前に自販機で買った牛ホルモンネギ塩焼き。おお、美味しそう。こういう感じなんだ。ホルモンって腸だっけ。じゃあすごい、結構量入ってる。これで700円だね。ネギ塩味。今日は奈良の木と杉の木。美味しそう。ネギ塩味って言ってるけどピンクだからさ、梅干し味に見えるよ。さっき梅食べたし。初キャンプホルモン。めっちゃいい匂いする。おいしそう。いただきます。柔らか。柔らかくて弾力があって、外で食べるとちょうどいいしょっぱさ。ご飯欲しい。たっぷり油だよ。ほら。ここから水が垂れるの見た？すごい弾くね。これまたやろう。ガチャ。ごちそうさまでした。馬ホルモンだった。次は餃子。いくよ。冷たい。雨だ。冷たい。油断した背中。
もうやめよう。餃子マジで大好き。しそこ開封していく。斬新だね、ビニールに入ってるの。あ、ちょっと半解凍されてる。うわ、もうこの皮からしそ色なんだね。10個焼けるね。あ、油を引くの忘れた。痛恨のミス。ここまで来てそして油を忘れた。痛恨のミス。ああ、さっきの鉄板の油引かなきゃよかったよし、じゃあちょっと焼くね、このまま。あ、ちょっと焼き色つけよう。焼き色チェック。いい感じよね。これじゃあ水入れてジュッてしてさ、蒸し焼きにするね。おお、とてもいい感じ。キュッとして待ちます。楽しみ。今日のうちのテント見て、ここにね煙突穴がついてるの。内側から見るとさ、おー、いいね。テントの中で薪ストーブ冬できるってことだね。やりたいなー。おー、外の様子がこうやって見れるんだね。じゃあお、これちょっとひっくり返したらいい感じなんじゃない？きつい。おお美味しそうやばいちょっと危なかったもん。焦げる寸前だった。おお、ラー油もかけます。私結構お酢多めでかけるのが好きです、餃子。いただきます。しそっこ餃子。めっちゃしそなのかな。いただきます。美味しそう。さっぱり。あ、すごいしそ。今思い出したけど、自販機で売ってんだもんね。すごいよね。こんな美味しいの。なんか何個。ごちそうさまでした。なんか餃子大好きだわ。一気に暗くなったね。ランタンつけよう。ランタン沼にハマり中だから。かわいいつけるとこうなる。で、いろんなモードができて、こういう色も作れる。で、これは外すんだけど、本当は私はなんか好きでこのままがいいなって思ってるだからまだ外さないそうだな、外から見てどう？あ、ほらかわいい本当はここら辺につけたいな。なんかそういうギアあるよね。ポールのさ、途中にここら辺とかにもつけられるやつ。今日の部活キャンプギアのコーナー。新しい LED ランタンなのに武骨という素晴らしい。これマックスね、一番暗い明かりにしてるんだけど、めっちゃ明るいね。そしてキャンティーンパイセンとディディガルガル。昨日これは杉かな。杉もめちゃいい味が出ています。
った。